今日はニアガラの滝に飛び込んでみるよ。俺なら生きて帰れるはずだ。いざ飛び込もうとすると怖いな。でも行くしかない。これ死ぬかも。エグすぎ。かすり傷で済んだ。でもお医者さんに迷惑かけたから次は気をつける。